14秒じゃ無理だな。かわいい。くしゃみ今の。いや、ミュートし忘れたね。ちょっと2回目ミュートしました。かわいい。279円。かわいい。いや、めっちゃ低音でくしゃみしちゃう。くしゃみかわいいぞ。やばい、もう。動物作りましょう、松井先輩。行きましょう。かわいかった。やだもう。行きましょう、もう。ミュートいつもしてるんですよ。ちょっと両手塞がってても。やだもう。行きましょう。あ、はい。じゃあこれでラストかな。ラストにしましょう。かわいかったな。もう。